パートを探してるんですか？あつし君の方法を探してるの。ド直球で言ってくるな、おい。中本先生大好きでーす。謎理論だったったった謎理論だったったった、お前が言ってるその理屈は謎理論。いやあ、先生気づいてよ。残りとうとう6日になりました。今回このビートリフレの実況動画も残り2回になりますね。よっしゃ、まずは朝自由行動です。こちら、あ、こんなラインナップ。そうですね。これさ、右側にキャラクター映るけどさ、買い出しと家によるしか見たことないんやけど、他のところにもなんか映らんもんなんかな、映らんもんっぽいかな。誰かの様子でも見に行くの。あ、メイがライブ気分転換にでも行くかな。散歩。ああ、危ない危ない。中本先生、こんなところ映っとんじゃないかお前。あ、俺やっぱさすがに映ってないところにはランジョランランジョランジョしかおらんみたいな感じなんかな。神社おるんかい。神社。中本先生神社おる。よっしゃ、愛しの南雲先生を見逃さずに行けたわ。珍しい、こんなところに南雲先生がいる。南雲先生、あら指原さん、こんなところで会うなんて奇遇ね。てか初めて来たわ、神社初めて来たわ。さすがにこんなところでランジョランランジョランジョと勝手を鉢合わせしたら何してんのお前ってなるわな。何されてたんですか？今度親友が結婚することになってね。ああ。お守りを渡しておきたいなと思って。縁結びのお守りかな。なるほどね。それはおめでとうございます。ありがとう。親友だろ、でも結婚したわ。話を聞いた時、とっても幸せそうだったわ。はあ、そうだろうな。結婚って結局やりたい人がやるようなもんであってね。俺は結婚生活のことはあんまり興味ないけんさ。やりたいとは思わんのですけどね。やっぱ幸せな人は幸せなんよ。ねえ、指輪くらいに結婚しようと思っているの？どうしてそんなこと聞くんだい？南雲先生、どうしてそんなこと聞くんだい？普通さ、こういうの好感度高い人にしか聞かんのよ。気がある人にしか聞かんのよ。あまさ、そこは諦めている方なんだね、お前。結婚ですか？そうですね。どれだろう？てか、どれだろうって言うからさ、前回セーブしとけばとりあえず戻ってこれるっていうパターンを覚えてしまったからな。多分、南雲先生の、期待する答えとしてはさ、絶対考えてないはないだろう。早く2、3年後。どっちこれ？2、3年の方。はい。私もそうなのよ。あ、そうなんじゃ。結構早めに結婚したいタイプの人なんですね。どうして何歳で結婚したいかなんて聞いてたんですか？相手のこと気してるからだよ。それはその親友の結婚話を聞いて思うところがあるというか。もう顔ごまかしきれてないですよあなた。もう出てる出てる。あ、はあ。気にしない。詰め寄るな。本当に興味本位です、ね、詰め寄るな。お客さんを待ちとするかな。それで南雲先生の可愛いところを見たところでね、いつも通りお客さんです。これ針山さんじゃないかな。だって2パート連続で出てこんってことはないだろう。そろそろ針山さん出てくるだろうって思うけどな。こんにちは。違うの？針山さん全然出てこん。早尾さん全然出てこいようやってきたぞ。小説書きおけ忙しいみたいになってる。いらっしゃいませ。今日はマッサージですか？それとも何か相談事でも？今日はマッサージよ。そうだよ、ここマッサージ店なんだよ。そうでしたか。この前の話はどうなりました？気になる。何の話しちゃったっけ。ちょっと忘れちゃったけど、何だったっけ。
ええー、まあ、あんまり聞いていいもんじゃないですけど。うんうん、淳君には話しておくべきだと思うわ。あれから考えたの。はい。この気持ちについてね。あれか、旦那さんと俺に対しての行為は大体同じぐらい好きっていう話だろ。主人と同じくらい好き。でも、これはただの好きじゃない。主人と同じくらい愛しているわ。主人がおるときにそれやったら浮気って言いますからね。気をつけてくださいね。だけど、まだ悩んでいるの。この気持ちに素直になっていいのかなって。素直になりなよ。行為は素直になってなんぼじゃい。そうだったんですか。アツシ君はどう思う？僕は旦那さんのことでも気になる人のこともよく知りませんけど、これだけはわかります。雪城さんがその人と結ばれても旦那さんはお答えしないと思います。それが雪城さんの幸せになるならなおさら。そうやな。そうかしら。旦那さんは雪城さんのことを考えて発言してくれると思うよ。ええ、亡くなった僕の祖父はふざけた人でしたが、それでも僕のことをよく考えてくれる人でしたから、僕の幸せを願ってくれているはずです。だから旦那さんも雪城さんの幸せを願っていると思います。で、僕の祖父と旦那さんで比べるのもおかしい話ですよね。すいません、忘れてください。そんなことはないわよ。ありがとね、松志くん。私、この気持ちに素直になってみるわ。おう、それはそう、それがいいぞ。ってことは俺とのフラグ立ったってことだな。それは雪城さんと俺とのフラグ立ったってことでいいんかな。数日後にはベッドで二人きりで横になってるパターンあるかな。それがいいと思います。それでマッサージはどうしましょうか。もちろんお願いするわ。念入りにね。わかりました。では施術室へどうぞ。全裸になってメイドアップマイマインドメイドアップマイマインド、すごいタイトルの曲きた。アツシ君に、あー、今日は黒か。まだやることはあるけど、ありがとうね。いえ、僕もしっかりマッサージで応援させていただきますありがとう。いっぱい応援してね。白い肌に黒い下着は目立つって。どんどんこれがだんだんどんどんね、こんにちはしてくるんですよ。スケベですね。はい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 。動体視力がさ腐ってきようけんな、ここ数ヶ月で。ちょっと目がついていきたいよな、これの動きに。大丈夫よ、すっごく気持ちいいわ。ちょっとずつできてるね、ブラジャーの方も。黒いブラジャー、黒すみブラジャーやな。おしゃれな曲やな、それにしも。はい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 。どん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 。あつしくん、もっとギュッてしてほしいわ。ギュッていう項目マッサージねえんだよどこをギュッとするんだいギュッとって言い方は何なのお前。抱きついとる感じになってるないか。マッサージの度を超えてるんだよそれは。はい、
はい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 。ちょいちょいミスはあったけど、まあ十分だろう、コンボとしては。もう我慢できない。解放 NTR。 父でけえな、相変わらず父のでかさがあるな。なんか前回の NTR モードと比べてポーズとか表情変わっとる。贅沢だなこの光景。いくら課金すれば光ってるところ光なくなるんですかね俺。あつしくん、はい、すごかった。どうでしょう、気持ちよすぎたでしょ。前の段だってここまでしてもらいました。気持ちよかったわ。私をこんなにしてもう、あつしくんたら。もうそろそろマッサージの気持ちよさで旦那のことを忘れちゃうかもしれませんね。申し訳ないですね、そうなったら。アツシ君のおかげで今まで抱えていたものに整理がつきそう。それは良かったです。あ、でも告白はちょっと待って。え、そこまでの勇気はまだないから。そうですか。でも勇気持ったら告白しようと考えとるあたりはもうなんかすごい進展してるわ。お前焦らないで大丈夫ですよ。ゆきしろさんのペースでいきましょう。そうね。ねえアツシ君。はい。一つ聞いてもいい？何でしょうか。質問一つ聞かれたら俺も一つ聞き返してもいいですかね。はい、何でしょう。そのね、アツシ君はお付き合いしている人とか結婚を考えてる人はいない？あ、マッサージ来てくれる人をみんな俺の歌いして好意寄せてくるけん、こういう好意持ってる人にしか聞かない系の質問するんよな。僕ですか。いや、あいにくお付き合いしている人なんていないんですよね。本当に？他に好意を寄せている人は何人かおるけどな。ええ、僕はお客さんの方が大切ですから。よかった。何の安堵なんだい？そして質問、一つ質問されたんで俺も聞き返していいですか？ゆきしろさんって結局何カップですか？何かじっと見られてるな。お主はユキシロのことをどう思っているのじゃ。どうって言われても、ご飯を作ってくれたりよくしていてくれてるからありがたいけど、いろいろしてもらって申し訳ないなっていう気持ちもあるよ。だからとてもありがたいっていうのが半分、申し訳ないっていうのが半分かな。もみじは気づいてくれとんやな、ユキシロさんが俺のこと大好きってことを。ナイスのため息。ユキシロがおまごとのをどう思っているのか気づかぬのか。手のかかる住人。ああ、それとも手のかかる弟かな。めっちゃすごいため息でおる。もう根っこじゃありえないぐらいのため息でおるわ、お前。まだため息？こういうところの鈍感さは同じじゃな。血は争えぬということかな。だいたいこういう系のゲームの主人公ってそんな感じですよね。師匠。いや、何もないのじゃ。おまごとの、これから覚悟するのじゃぞ。え？ああ、うん。ああ、俺もそういう覚悟してみて、リアルで。女の子から好意持たれて、なんかプロポーズとかされるっていう、そういう覚悟しておきて、してみてーわ。そういう人生であってほしかった。でも今や画面に向かってゲームしながら一人でブツブツ言ってるだけだからな。実質今日はどうしようかな。特に予定はなし。若いのに寂しいやつじゃの。ああ、この話聞いた気がするわ。じゃがまあ
行く先々で蘭城の小娘に小言を言われておる。まだおなんか誰もおらん、ヒロインが誰もおらんとこに行ってしまった俺の時を似たようなもんやねん。はしゃらされたりもしようけんな。お孫どん、この時間は何を過ごすかの。どこかに出かけるの？なんじゃ？忘れ物で買い物か？誰かの気分楽しい。ちゃんと隅々を確認しておかんかったらな。散歩の定番コースじゃな。わし楽しい。わしも映画が見たい。この二人か。誰かなんじゃ。忘れ物。誰かの様子でもメイちゃんと雪代さんか。雪代さん行っちゃおう。続けて雪代さんイベントやな。おはよう、あつしくん。おはようございます、雪代さん。まあ。モミジがあんだけ言うんだったらさ、雪代さんの気持ちっていう俺は覗かないといけませんからね。スケスケだぜっていう感じでさ、覗かなきゃいけませんが、スケスケだぜって。一番スケスケになってほしいのはここじゃなくてブラジャーですけどね。そうだ、アツシ君のお店ってスタッフさんとか募集してないかしら。ちょっと俺に近い立場になろうと考えてる。そうですね。一応セーブしとくわ。一応セーブしとくけど、雪代さんからしたら欲しい言葉って予定ですよね。本当に？だよね。詳細が決まったら教えてね。パートを探してるんですか？うん、あつし君の方法を探してるの。ド直球に言ってくるな、おい。どう考えたこれ冗談よっていう流れやけどな、普通。どういうことですかそれ。あつし君のお店に就職したらずっと一緒にいられるじゃない。それは仕事仲間としての関係ですよね。お嬢目さんじゃないですよね。雪代さんのキャラだったらさ、そういう天然発言しよんかなって感じにも取れるけんさ、怖いわ。あつし君のマッサージ屋をいいと思うわ。まあ確かに雪代さんみたいなお嫁さん思ったらさ、すごい甘々な感じになるんだろうな。ダメです、いくらなんでも冗談が好きますよそれ。あら、冗談だと思う？普通は冗談に感じますけどね。本気なんですか？さあどっちでしょう。たぶらかすな。そういう小悪魔的なところがあるんだよ雪代さんは。逆に冗談じゃなかったらさ、ってなるわ。普通考えたら冗談だよね。冗談じゃないから怖いわ。時間は何をして過ごすかの。昼も自由時間か。どこかに出かけるなんじゃ。晴山さんがおる。でもしたのか。誰かの様子でも見に行くのかなんじゃ。誰かの様子でも見に行くの。他はどうかな。気分転換。ああ、なん。定番コースじゃな。南雲先生もおるで。楽しいこと。どうしよう。楽しいことをし。晴山さんイベントがないけんさ、晴山さんの方覗いてみるか今回は。晴山さんだ。どうしたんだろう。すごく難しい顔をしているけど。晴山さん。指原先生、こんばんは。確かにちょっといつもの笑顔じゃないな、真剣な顔。こんばんは、どうかしたんですか。難しい顔をしてますよ。何なんだろう。もしかして書いた小説を応募しに来たんかな、こういうところに。あー、どっちかって言ったら悲しい系の顔だったかな。何か考え事ですか。したことではないんです。なんですか。またおっぱいのサイズが大きくなってブラジャー買い替えないといけなくなったんですか。その最近筆が進まなくて。ああ。行き詰まっているんです。なので旅館に泊まり込みで執筆してみようかなって考えていて。ちょっと静かなところに行きたいみたいな感じか。それは頑張ってくださいねといいアイデアかもしれませんね。どっちだ俺。指原先生、はい、ましたー。始めましょうか。やっぱ応援か。いいアイディアって褒められるよりは応援された方がいいんか。ありがとうございます。はい、頑張って書きますね。頑張ってください。晴山さんのお母様には了承いただいてるんですか。黙っていくと心配すると思いますよ。そこが問題なんですよ。そうか。なので指原先生が一緒に泊まってください。俺が一緒に泊まることでお母さん安心するんですかね。
何その男ってなるんじゃないですかね。あの、お母さん俺のこと知ってる？いつもマッサージしてもらっている先生なんですよって説明ちゃんとしてる？なんでそうなるんですか？その、指原先生は大人の方ですし、体が辛い時にマッサージもしてもらえますし。晴山さん、大人には2種類おるんじゃ。いい大人と悪い大人っていうからな。俺はもし悪い大人だったら二人っきりってことをいいことに、晴山さんのこと襲いかかるかもしれんぜ。全部服脱がして、いろんなとこを舐めたり揉んだり吸ったりするかもしれんぜ。ダメです。男と泊まりがけで出かけたいなんて簡単に言ってはダメですよ。晴山さんを応援したり支えたりすることはできますが、周りに心配をかけるようなことはできません。体が辛くなったり、愚痴を聞いて言いたいときにはお店に来てください。いくらでもマッサージしますし、お話も聞きますから。ありがとうございます。すっごい真面目な対応だった。主人公めっちゃすっごい真面目な対応だったわ。おや。あらー。分と客足が鈍いお店だね、ここは。あと、蘭城さん、まさか店に来るときが来るか。でも、まあ近いけんな。その、期限が。蘭城さん。先代ならこんな遅い時間でも予約で埋まっていたんだが、やはりあんたの実力では到底かなわないってことだろうね。それはこの様子じゃ絶対に無理だろうね。今からでも手続きを進めてやってもいいんだよ。ま、待ってください。今はまだ。ならもっと頑張りな。あんたがこの店を引き継げるように。ちょっと心配はしてくれよんかもしれんな、この言いぶり。激励はしてくるよ感じがするな。嫌味を言いに来たってだけじゃない気がするよな、俺にとっては。すごいポジティブだろ、俺。俺、人の意見、すごいポジティブに取られたくの人間なんでね。今のな、ランジョはさ、嫌味を言いに来ただけじゃないって俺は知っとるぞ。あ、激励に来られた。すぐ次の日に寝坊すな。せっかくランジョが激励に来てくれたのにさ、その気持ちを無限にするような寝坊すな。はい、というわけで今日の午前中は自由時間です。どこかに出かけるのか。なんじゃ、買い物か。誰かの様子でも見に行く。メイがなんかないかな。気分転換にでも行くかな。あれ、誰もおらんで。楽しいこと。わ、誰もおらんパターンか。買い物か。なんじゃ、忘れ、どうしよう。買い出しに行ってみるか。来い来い。あれまた買え、自由時間多いし。晴山さん全然マッサージ来へんで。おいおい、待ってねえな。パッチ入れて3回分収録しそうに1回一度って晴山さん来てないんやけど。今日は、あ、今日はちゃんと買い出しのとこに南雲先生おるで。南雲先生遊びましょう。南雲先生がいる。生徒さんの見合いかな。お疲れです、南雲先生。あら、指原さん、お疲れ様。はい、何をさせてたんですか。今度友人が、いやらしいことをされてました。さっき電話がかかってきてて、すごいのろけを聞かされて。続きの話じゃないか、結婚の話の。のろけ話か、やっぱ。結婚したら誰かにさ、その幸せ言いたくなるよね。のろけですか。自分の旦那が理想だとかなんだとか、そういう電話よ。いや、聞かんでもわかるわ。逆に理想的な旦那じゃない人と結婚しようって言ったら、俺ビンタしてやるからな、お前。バカ野郎って。幸せそうでよかったじゃないですか。まあそうね。指原さんには理想の奥さんのイメージってあるのかしら。もうぜ、質問が全部が全部さ、俺のこと好意なかったら絶対聞かんだろうみたいな質問ばっかなんよ。理想の奥さん像か。セブ職は、あたりは、
価値観が同じ人だと思うよ。でもセクシーな人選んでみて、あーだのことですよ、南雲先生で。セクシーな人私には無理ね。いやそんなことねえよ、南雲先生もさスタイルいいよ。ボンキュボンのボンキュボンのさ、そのボディライン素晴らしいと思うよ。これ見てよみんな、これおっぱいがさ適度に大きいでしょ。爆乳ってほとんどないけど適度に大きくて、シャツの膨らみから感じられるでしょ。でここからスーッと来て曲線を描いてこう来て、ウエストへこんでるでしょこれ。でヒップのラインでまた膨らんできてストンってくる、素晴らしい。しかもせあの教師が履いてるようなスカートってさ妙にそそられへん、妙にこの曲線そそられへんみんな思わへん。俺こういうの大好きなんですけど、南雲先生はどうなんです、理想の旦那さんの、旦那さんのイメージってあるんですか。私は指原さんみたいな人が旦那さんだと思う。もろ言ってしまっとんじゃないかお前、真剣な顔してお前。え僕ですか。違うの、何が違うんだよ。優しい人だったらいいなって言ったのよ。何が違うんだよ。僕が優しいかどうかは分かりませんけど、でも南雲先生みたいな人が奥さんだったら毎日が楽しいでしょうね。そうメスの顔。南雲先生が理想の奥さんのイメージだったりするかもしれませんね。で、あれ急にそんなこと言われても困るわよ。そうだろうね。でもちょっと内心嬉しいくせに、え、言っちゃったのようで、多分価値観が同じ人だと思うんで。ですよね。ですよね。おう。南雲先生はどうなんです？理想の旦那さんのイメージ、あ、この辺は一緒か。私は指原さんみたいな人が旦那。一緒だね。そ、急にそ。南雲先生かわいいな。お孫殿、そろそろ寝支度をするのじゃ。早く寝ないと明日に響くのじゃ。そうだな。ああ、お店の書類はこのイベントは見たな。じゃが、あんな。というわけで、28時終わって、わあ、3日かと、借金ってどれだけ返済できるはん、できるんかな。いくら借金があってさ、いくら今貯金が貯まっとうかわからんけんな。残り3日じゃ。お孫殿、ご機嫌じゃの。どうしたのじゃ。今日は予約のお客さんがちゃんと来るパターンじゃ。午前中からお客さんが来るパターンじゃ。お客さんをお待ちとするか。というわけで今回はここまでとさせていただきます。セーブのことを知る。よっしゃ。というわけで今回はここまで。ご視聴いただきありがとうございました。次回のパートで最終回になります。さあ、どんなラストが待ち受けているのでしょうか。俺は5人の女の子とつながることができるのか、エッチなイラストはまだまだ見れることができるのか、皆さん期待していてください。オッケー。つまりは仙台じゃな。あやつが店をやっ